の効果音で作った日本の妖怪。赤なめは江戸時代から語り継がれている妖怪だ。主に人の住まなくなった家や夜の風呂場に現れ、汚れた水や赤を舐め回す。夜中に風呂場から水音が聞こえても決して中を覗いてはいけない。お相手しましょう。